ト南部の都市アスワンに到着。空港の雰囲気は南国のようで気分が上がる。今日から3日間ここアスワンでナイル川の景色を楽しみつつ遺跡を巡ったり村を散策したりする予定です。今回は砂漠の上にあるホテルを予約。ホテルまでのトゥクトゥクを手配したが一向に現れず、早速道端で途方に暮れる。ようやくお迎えが来た。エジプトの時の流れはとてもゆったり。タクシーは行きたがらない立地のようで、とても偏僻なところにある。カラフルなお城のようなホテルが目の前に。かわいい。チェックインがてら明日のツアーの予約をしてホテルの散策タイム。ナイル川を見渡せる素晴らしいところ。アスワンにはこのようにカラフルな家や独自の建築など伝統的なヌビア文化を色濃く残す村があり、お土産屋さんなども充実しているので明日はそこにも行ってみる予定です。それぞれの部屋は番号ではなく歴代ファラオの名前になっている。今回はギザの三大ピラミッドの中で最も大きなピラミッドを持つクフ王の部屋。窓を開けると壮大なナイル川。川の近くにはラクダも。木陰で休むラクダも。景色を眺めているだけでもとても気持ちが良いところ。テラスにはジャグジーもついていてチル。しかし隣の部屋からは全て丸見え。椅子に座って景色を眺めるだけでも十分満足できた。中はこんな感じ。水回りも綺麗で可愛くて大満足。ホテルを堪能した後は観光に向かいます。船に乗りナイル川に浮かぶ神殿へ向かう。ちなみにここの船はとてもぼったく。一緒にいたエジプト人が交渉してくれ8割引きに。エジプト恐ろしい国である。神殿が見えてきた。飛来神殿またはイシス神殿とも呼ばれる神殿である。世界遺産アムシュベルからフィラエまでのヌビア遺跡群の一つ。美しい。この神殿は豊穣の女神イシスに捧げるために作られ、移転前の島でイシスはホルス神を生んだという神話が残っている。そのため神殿内にはイシス神がホルス神に授乳する様子が描かれている。卒乳は遅めのようだ。神殿内のレリーフはきれいに保存されているが、残念なことにいくつかの部分が消そうとした跡がある。これは後に神殿がキリスト教の神殿として使われる際に異教の神々を象徴するものを消そうとしたためである。イシス神殿の隣にはトラヤヌスティのキオスク。ナイル川を行き来する人たちのための休憩所として作られたそう。行きの船から見えたのもこの建築物である。こちらの開花式パピルスも素敵。夕方近くの訪問となったが雰囲気も幻想的でとても良かった。
早速アスワンが好きになりました。次はお楽しみの夜ご飯タイム。お客さんが全然いないので貸し切りである。エジプトではハイビスカスティーも有名だが、ハイビスカスジュースもとっても美味しい。エジプトですっかりハマっているタジンと初挑戦のモロフェイアのスープなどいっぱい来ました。香りからすでに美味しいことが伺える。いい匂い。いただきます。エジプト旅行の一番の楽しみと言ってもいいほど何を食べても美味しい食事。美味しかった。おやすみなさい。おはようございます。今日はアスワン市内から車で数時間かけてアブシンベル神殿へ行きます。アブシンベル神殿も世界遺産アブシンベルからヒラエまでのヌビア遺跡群の一つ。ダムの建設に伴い水没してしまうことからユネスコ主導で神殿を切り刻んで内陸の人工農家へ移動させたそう。これを契機に世界遺産条約が採択され、世界遺産制度が創設されることになった。非常に大きな出来事。すごすぎる。まずは目玉のアブシンベル大神殿。この神殿を建造したエジプト史上最も偉大なファラオと呼ばれるラムセス2世の巨像が4体も並ぶとても有名な神殿。足元には王妃ネフェルタリや子供たちの小さな立像も。左から2番目のラムセス像は神殿が完成して間もなく地震で崩壊してしまったそう。修復することができずそのまま残されている。入り口の両脇には左壁にヌビア人、右壁にアジア系の捕虜が紐でつながれている様子が彫られている。さらにその近くには上下エジプト統一のレリーフ。向かい合う双子の神が上下エジプトを束ねている。いよいよ内側へ入ってみます。中に入るとすぐに8体のラムセス2世の像が並ぶ大列柱室。腕のクロスポーズは冥界の神オシリスの姿を模している。大列柱室左側には戦車に乗り弓を引いて打ち据えるラムセス2世。他の場所にもライオンを従えるラムセス2世やカデシュの戦いの会議をしているラムセス2世。敵を踏みつけながらもう一人の敵と戦うラムセス2世など、ラムセス2世の偉業を伝えるような壁画がたくさん。その他にも列柱室には多くの壁画があるので一つ一つを見るには全く時間が足りなかった。さらに大列柱室の横には神殿の儀式で使われる細具や供物を保管するための倉庫がいくつかある。壁画には神に供物を捧げる様子が描かれている。通常はこのような壁画だが下書きのようなものだけ残っている部分もあった。神殿内部ではブロックに分けて運んだ時の跡も残っている。最後に奥の至聖所へ。向かって右からラ・ホルアクティ、神格化されたラムセス2世、太陽神アメンラ、闇の神プタハである。この至聖所は年2回入り口から太陽が差し込み、至聖所の神々が直接照らされるようになっているそう。大神殿は見どころがたくさんありとても面白かった。大神殿の隣には小神殿も。この小神殿はラムセス2世の最愛の妃ネフェルタリのために建造したそう。2体のネフェルタリと4体のラムセス2世の像が並ぶ。ラムセス2世にはたくさんの妃や側室がおり、子供の数はなんと100人を超えていたそう。
その妻たちの中でも最も愛された妃で、古代エジプトにおいて政治と宗教の両面で多大な影響力を持っていた。中には牛の耳を持つハトホルメ神の柱が並んでいる。この神殿はハトホルメ神に捧げられた神殿でもあるそう。大神殿と比べても当時の彩色が残っていてとてもきれい。神殿の奥の至聖所へ。牛の姿をしたハトホルメ神が祀られているそうだが、今日が傷んでいて分かりづらい。近くの壁にはハトホルメ神とイシスメ神がネフェルタリの戴冠式を祝福している壁画もある。超神殿と呼ばれているが、かなり見応えのある神殿でした。アスワン市内へ戻ってきたので、ヌメア村へやってきた。カラフルな建物が続く村の道にはお土産屋さんがたくさん並んでいる。ラクダも移動手段として使われており、普通に歩いている。古代エジプトで筆記媒体として使われていたパピルス。パピルス草の茎を裂いて並べて貼り合わせ乾燥させたものである。その他にも見たことのないスパイスやカラフルにペイントされた木製のお面など珍しいものがあふれている。ラクダのタペストリーが欲しかったのでこちらへ入店。ここは値下げ交渉はできないが値段が書かれていてとても便利。作りもしっかりしていて可愛かったので購入しました。夜はアスワンから少し離れた神殿に行く予定なのでここで軽食タイム。ヌビア村の中にあるピザ屋さん。お肉のピザとチーズのピザを注文してみた。開いて中身を見せてくれた。ボリューミーで美味しかった。そしてタクシーで1時間少しかけて本日最後の観光へ。本恩母神殿である。一つの建物に二柱の神様が祀られた珍しい構造で、ハヤブサの神ホルスとワニの神セベクに捧げられているそう。夜のライトアップがされた姿が美しいと評判の神殿でもある。さらに興味深いのがこの神殿では出産や古代の医療器具などの壁画が見られることである。メスなどの現代でも使われている医療器具や分娩の場面など他の神殿では見かけないレリーフが残っている。その他にも当時使われていたカレンダーや捧げ物のレリーフも見ることができる。大きい神殿のため奥に進むと独り占め。ちなみにこの美しい列柱室はジョジョの奇妙な冒険でポルナレフがアヌビス神と戦った聖地でもあるぞ。今度読んでみよう。神殿の近くにはナイロメーターと呼ばれるナイル川の水位を計測するための井戸もあった。当時はこの水位によって豊作かどうかを予測し、その年の税率を決めていたそうだ。おはようございます。ホテルのテラスで幻想的な朝の景色を楽しむ。次の目的地。今日でアスワンを離れ、次の都市ルクソールへ移動します。ルクソールへ向かう道中にとっても綺麗な色の神殿があるようなので、アスワン旅行の最後に寄ってみることにしました。ルクソールの南にある町エスナに到着。
やってきたのは町の中心に位置するクヌム神殿。修復工事中で神殿の外はとても賑やか。中に入ると色彩豊かな空間が広がっている。クヌム神殿はナイル川の創造神クヌムを祀るために建造された神殿。クヌム神は粘土で人間や他の神々など万物を作り出した神で、お羊の頭を持っている。この神殿が非常に見事な彩色を残しているのは、市民たちがここで火を起こし、天井や壁がすすで厚く覆われていたからだそう。そしてこのすすや泥を取り除いたところ、2000年前の色鮮やかな姿を取り戻したのである。天井には黄道12星座や星々を描いたレリーフ、サソリ座や射手座のようなレリーフや、4つのお羊の頭を持つクヌム神のような姿も。これは何だろう。下の方には彩色がない部分のある不思議なポーズ。ヒエログリフの碑文もきれいに残っている。ここでは新月から満月への月の満ち欠けとトト神が月を修復する様子が描かれている。この後にもいろいろな神殿を巡ったが、ここが一番彩色が残っていて綺麗だった。明日はまた行きたい。次回。サハラ砂漠を大満喫。夜はバーベキューを満天の星空の下で。次回もぜひご覧ください。To me